皆さん、こんにちは。ブロガーの笠子です。2021年4月10日、10時、午前中の10時40分時点ですけれども、鹿児島のですね、トカラ列島近海地震で多発しております。昨晩から急に起こり出したものです。これ見ていただければ分かる通り、凄まじい感じになってまして、4月の9日8時44分に鹿児島湾という地震があって、あとですね、4月の9日の夜11時半からトカラ列島近海の地震が出てきまして、もうその後ずっとですね、でしかもまあ4月10日になって、4月10日の7時7分には震度4の地震が起きているという状況です。で、まあ、トカラ列島どこなのかということなんですけれども、鹿児島から南、屋久島からさらに南あたりですね、鹿児島と奄美大島のちょうど真ん中あたりのところが揺れているという形になっております。で、まあ、震度4が、一番大きいということで、海沿いで周りにあまり島がないため、揺れ自体はそんなに大きくはないとは思うんですけれども、とはいえですね、ちょっと多すぎるという感じですね。これはトカラ列島近海震源の、これまでの最大震度ですけれども、4が最高、一番大きな地震がですね、実は、今日4月10日の7時に起きたマグニチュード5.2の震度4が、実はこの十何年間で一番大きな地震ということで、もしかしたら今までは震度4ぐらいだったけれども、もっと大きな地震が起きる可能性ももしかしたらあるかもしれません。で、気になるのはこのトカラ列島だけではなくて、鹿児島湾震源の地震も増えてます。鹿児島湾震源の地震ですけれども、ここ3年間は1年間に4回しか地震がなかったのに、今年に入ってすでに11回地震が起きております。2017年に、震度5の地震がありましたけれども、その時は65回起きております。ちょっと2017年の、地震が多かったことを彷彿させるというような、ことということで、トカラ列島近海でも起きていて、鹿児島湾でも起きているというのは、ちょっと気をつけた方がいいんじゃないかなと思います。ということで、鹿児島の場合の地震はですね、単に地震じゃなくて火山噴火が絡む可能性があります。桜島はね、しょっちゅう噴火は知っておりますけれども、とはいえやっぱり今年異様に地震が多いので、地震はもちろんですけれども、火山噴火にも要注意ということになるかと思います。